今日のお酒のお供なんですけど、はい、こちら良さそうな、なんかね、チョコレート、チョコレート、これね、あの、はい、ありがとうございます。あの井戸谷さんに、はい、バレンタインなのかな、あ、もらったってこと。毎年なんかくれるんですよ実は私ももらったんですけど、はい、ハートついてなかった。なんでこれハートつけてるの私ハートついてなかった。いや、それちょっとなんかねやっぱり本命だから大丈夫かなみたいなあの、去年もね、もらったっすよ、うん、去年もらったハートついてたって1回もね、2つもらった気がする、ね、2つなんでわかんない。で、まあホワイトデーもね、あの、またお待ちしてますって言っといたけど、え、返すでしょ。わかんない、わかんない、俺返したことないの。え、私ちゃんと返してる。そうです、そうなの、マジでまあこれでね、ちょっと、はい、あのお酒いただきたいと思います。いや、これでも私食べれないね。食べましょう、食べましょう、食べましょう。いや、だいぶ怒られるからどうぞ。みなさん、こんにちは、岸の隣龍馬です。今日の隣のゲストは室田陽女流二段にお越しいただきました。どうぞよろしくお願いします。よろしくお願いします。あの、え、 YouTube 見てくれました。あ、隣先生のと佐藤咲さんのだけ見てます、はい、それはちょっとあの光栄ですけど、あの、はい、まあ、これちょっとコーナー化したんですけど、はい、まあ仲良くしていただいてるその棋士の方にご出演いただいて、まあ、いろいろ話していこうと。ただまあちょっとね、あんまりね、硬くなりすぎるとあれなんで、うん、ちょっとざっくばらんにというか、うんうん、まあ飲みながらね、やっていきたいなって。いや、YouTube やったのびっくりして、あんまりやるタイプに思えなくて。まあ、いや、俺も、まあ、あんまり自分がね、うん、やると思ってなかったですけど。いや、偉いなと思って。まあやっぱり、偉くはないけどね。はい。まあじゃあ、とりあえず乾杯をね、はい、して。よろしくお願いします。お願いします。はい、もうずっと飲んでて、もうなくなっちゃいそうね、これ、一人で意外とペース早いそんな脂肪のイメージじゃなかったけど、いや、これジュースだから、あんまり、うん、でもジュースと思う、いや、意外と強いと思うけど、5%しかないからね、うん、まあ、室田、なんてお呼びしたいんですかね、室田先生ですか、普段なんて呼んでます、なんかあんまり、まあ、やっぱ合わない、女帝言わないです、言ってる女帝って、でも呼びます、呼びます、あの、いないところでひどい。いたら、まあ、呼んだらちょっと怖いんで、ね。はい。まあ、うん、今日、あの、いろいろ聞いていきたいんですけど、うん、まあ、ちょっと趣向を変えまして、はい、今日はね、あの、なんかトークテーマを考えてきたんですよ。で、こう、ちゃんと、こう、ちょっとカード。こんな感じでね、ちょっとカードにしてきたんで。怖い。これを、チラッと見たけど怖かった。まあ、あの、お互い、こう、火、はい、こん、なんか、ババ抜きみたいな感じで引いていって、はい、まあ、引いたことに関する、まあ、話をしていただくと、で、はい、それを交互にやっていくっていう形で、うん、まあ、中にはね、ちょっともう本当に、まあ、関西の女帝ですからね、本当怖い、いや、もうこの世界干される覚悟で書いたようなやつもあるんで、言って同い年ですよね、まあまあまあ、一応ね、そう、あの、同い年なんで、同い年4人しかいない、うん、あと大石さんと正って言えないと、正はいないけどいやいや、それはちょっと失礼だ降りた、まあまあ、降りたさんとね、うん、あの YouTube 界の大先輩の降りたさんとね、そう、4人、はい、まあ、4人で、まあ、同世代ということで、あの、ちょっと無茶なのもあるかもしれないですけど、はい、まあ、無茶だったら振りますね、いや、まあ、あの、これはもう絶対なんでなんとかお答えいただけたらと思います、はい、じゃあ早速やっていきましょうか、はい、よろしくお願いします。お願いします。じゃあ、いいですか、まず最初引いてもらって、はい、怖っ、え、ちょっとこれ何があるんだろう、いや、俺もね、できないやつ、自分で書きながらね、ちょっと忘れちゃったんだけど、結構なんか変な、これこの辺とか面白いと思うんだよね絶対引かないあ、好きなタイプ、ああ、ちょっとゆるいね、ゆるいね、ゆるいね、よし、うん、好きなタイプ、これどっちが答えの、あ、私か、私か、あなたです、好きなタイプ、まあ、自立した人かな、大人な人がいいですかね、それはなんか、そう思う、うん、過去になんか、怖い、自立してない、いや、わかんない、え、なんかいや、わかんないけど、なんかボールとか欲しい投げボール自立した人、自立した人、はあ、自立した人、優しい人、ベタだけど、うん、
なるほどね。ですかね。優しい人。具体的にはなんかどう？具体的に？じゃあちょっと騎士とかで挙げてもらっていいですか？え、騎士で。うん。え、ただただ好きなのは松尾先生とか佐藤敦先生とか。なるほどね。いや、でもなんかイメージわかりましたよ。うん、大人、うん、大人のなんかちょっとこう、うん、ダンディーな感じで、うん、こうなんだろう、まあ、渋い、渋くてかっこいいみたいな、こう、バスキーなタイプ。確かに優しそうですね。うん、あ、なるほど。あります、女流棋士。いやいや、俺答え、俺答えない。私聞いてないんだから。バレた、バレた。いやいやいや、ちょっと待って。なんで、はいはい、答えてくれてもいいかな。はい、じゃあ。ちゃっかり答えてもらおうと思ったのに。怖いね。なんだろうな。まあ、どれでも、はい、最初だからね。まあまあ、最初なんで、ちょっと優しめの方で。フリートーク。緩いのに、ずるい。ずるい。こんなのずるい。フリートークってでもなんか話すことあります？フリートーク、なんだろう、なんだろうね、フリートーク。共通点は同い年っていうだけで、あ、他にないね。そうですか。結構厳しい。まあ、割とね、長い付き合いですけどね、うん、高校生ぐらい、もう15年ぐらいですか。だからキャリアで言ったら本当大先輩なんで。いや、でも奨励会が長い。まあまあそうだけど、なんだ、高2ぐらいですか、で棋士になった感じですか。高一でプロになって、あ、唯一糸谷先生に先輩って言われるのがすごい嫌だ。あ、半年早いんですよ。そうか、糸谷さんよりも早いんだ、半年デビューが。そう、嫌なの。それだけ嫌。なるほどね、うん、そっか、だからまあね、女帝ってね本当にこう関西のその若手棋士、まあ、糸谷さんとか結構中心の存在で、うんうんうん、まあその世代が結構たくさんいて、まあ西遊記とかもやったけど、うんうん、やっぱ一番なんかこう権力ないよ。なんか室田先生にはこう逆らえないみたいな空気がね。そんなこと思ったことないでしょ、でも。まあ俺は思ったことないけど、結構周りは本当に。周り本当に思ってるのかな、ちょっとやめてほしい。わかんない。口にはまあそれは本人には言えないじゃないですか、そんなこと。え、でも結構言われる。言われます、うん、まあ、うん、やっぱ。ネタにされてる感じ。ネタにして。いや、結構本心。え、本心あるんじゃないですか。本数、権とかないから。言ってない。いやいやいや、相当な権力者ってお聞きしますけどね。怖いわ。はい。まあんまりちょっと話もこれ以上広がらないんで。こんなもんです。普段そんな喋んないですよね。喋るわけ。いや、まあわかんない。別にそんな変悪いとは思ってないけど、なんか結構。あ、でも同い年の中で一番喋るかな。あー、まあ結構、降りた、うん、くんとか、大石とか、うん、まあ、静かなタイプじゃないですか。うん、私たちも、でも、割と一人だった静かなタイプ。まあ、でも、あれじゃないですか、その、例えば、まあ、自分だと、うん、なんかこう、三段時代とか、うん、こう、荒れてたじゃないですか、結構、なんかこう。ああ、プロになかなか慣れなくて。なんかもう、棋士室とかで、そうそう、いや、荒れてたんですよ。荒れてた。棋士室とかで、なんかこう、ちょっと、うんうん、将棋指してるじゃないですか、うん、なんかこう世間話してて、うんうんうん、うっせえなみたいな感じで、ただ態度悪いね、下打ちしながら将棋指してたから、すいません。いや、まあそういう時もあったかなっていう、まあまあまあそういう、はい、まあこれ以上ちょっと話を、ね、広げないでみましょう。ちょっと闇の部分見えましたね。はい、じゃあもっと出していこう。じゃあちょっとあの、ずるいな、ずるいな、それを撮影者が引いていいんですか、フリートーク。ね。ダメだよ。どれかな。あ、これはあの皆さんぜひ聞きたいと思う。本当に。いや、これあのファンサービスだと思って一回引いてみて。ああ、恋してる。はい。恋してる。何が恋？恋。何？恋って何ですか。恋って何ですか。恋って何ですか。あれだね。いや、わかんない。哲学だね。第三呼ばなきゃ。恋って何ですか。恋って何ですかね。いや、まあまあまあ。何したら恋してる。何したら恋してる。いや、ちょっと俺わかんない。もう酔っ払ってんのかな。いや、まあだから例えば、うん、そのなんだろう、うん。まあ最近どうなのかなって、いい人いるんですかっていう。あ、実家に犬がいて。あ、ずるい。それはずるい。それずるい。逃げてる。さすがに。めっちゃラブラブですよ、でも本当に。可愛いんですよ。それは恋じゃない。まあ、いや、わかんない。いや、
いや、まだそれ言うならまだ将棋に恋してますかって言ったらましてあ、うん、今日負けたんでね今日は負けた後に来ていただいて、ね、そう、本当に人使いの荒い、申し訳ないですよ。先生もね、昨日ボロボロだった、はいはいはい、じゃあ、まあまあこれはちょっと暗くなってきたこれはまあ、はい、ノーコメントということで、はい、ちょっとなんか怖い、私も怖いんでさすがにあんまり掘り下げれないですね。はい、次ちょっと怖すぎる。どれかな、わかんないな。うん、じゃあ、はい、いや、なんか、いや、性格悪いの知ってるからですけど何言ってんのまあまあ、じゃあこんな感じでいきます。あー、よし、いや、これよかったー、モノマネ。これ私弾いたらやれるレパートリーないから、いやー、言ってくれて。モノマネこれね、 YouTube でやったことあります？まだない。 YouTube ないよ。先生結構あれですもんね、作ってるもんね。作ってる、何、あのイケメンキャラを。いや、作ってないけどねあのモノマネね、いつもやってるやつで、知らないけどいや、なんかちょっとね、今日ちょっと声がしゃがれてるんで、はい、じゃああれにしようかな。いやー、ちょっと待って、長い長い。いや、これ結構結構ね、いや、3つぐらいやってください。え、じゃあ、いや、1つ、いや、1つしかないじゃあ、ちょっとドーナツ、あの、買ってきていただいたんで、はい、今日負けた後にね、ドーナツ買ってきました。連盟すぐそばのミスド。え、ちょっと待って、怖いわ、これ。じゃあ、行きます。ドーナツが食べたいな。わかんない。何これ。いや、ごめん、俺あのセリフが分かんなくて、分かんない、何これ。え、きついな、これ。え、分かんない、結構きついな。ごめん、あれドーナツ関係ないの。関係ないんだ。ドーナツ関係ない。もう一回やって。あの、なんていうんだっけ。分かんなかった。あ、じゃあちょっとキャラ変える。はい、はい、テイク2。ドナルド。うまい。ちなみに最初にやったのはニャンチュのつもり。ドーナツが食べたいな。あー、ニャンチュ知らない？ニャンチュ知ってる。こんな格好の。こんな格好だったかちょっと忘れたけど。ニャンチュ。あ、でも、でもちょっとニャンチュはちょっと失敗したなと思ったけど。うまかった、でも。はいはい、ドナルドね。はい、よかった、引かなくて。すごい、いや、これちょっと何か失いそうだな。失う覚悟で YouTube 始めたんでしょ。もうあの、何でもいいよ。はい、はい、やらかした経験。あ、これはなんかあれでしょう。やらかした経験。プロ歴もう16年目になりますからね。はい、いろいろやらかしてそう。なんかあります？話せるやつでいいです。話せるやつで、イベントで初めての記録係、はい、公開対局。あ、はいはい、で記録病院間違えないようにとかすごい心配してたら、はい、痺れちゃって、足のことを気にしてなくて、はいはい、で師匠が対局するのの振り駒の時にこけて足痺れて動けなくなったとか。ああ、その可愛いもんじゃないですか何それ。もう呼ばれないと思ったらちゃんと呼んでもらえていいかなっていう話。あとは公開対局で封じ手を、はいはい、公開対局ばっかり封じ手を読み間違えたとか。ああ、あのね、なんか封じ手対局中にしてね。そう、公式戦ですよね。公式戦で、いや、それはね、書き間違えたら負けになるみたいで。あ、そうそれは確かにやらかし、やらかした。だって対局者の心臓が止まると思う。まさかそこで書いてあることを読むだけだから間違えると思わない。はいはいはい。でも、あの、211玉って書いてあったんですよ。11玉、あの、2は数字で、11が項が10に見えたんだ。え、11が8、本当は8なんだけど、あの、漢数字の、はいはいはい、漢字の8、斜めってたってこと？なんか11に見えたのね。まあ、つまり言いたいのは字が汚かったっていうこと。汚かった。え、誰先生だった？会長。会長。2、
中立玉はでも私の符号ではないような気がして、将棋では、うん、21玉はないよなって、うん、21玉もありえない。こうやってやってたら、うん、あ、22玉だって思って、はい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 、で22玉って言うの、22玉って言ったらパッて見て会長が、うん、だってね、それ本当にそう書いたら負けだもんね。え、それ結果どっち勝ったの？あ、対局し相手少なからず一瞬ですか。本当に分かった。あ、それはな、なかなか28だった、ね、まあでも字が汚いのが、ね、11に見えちゃった。悪かったってことですか？いや違います、私が悪い。会長めちゃくちゃ字綺麗ですよ、うん、そう、めっちゃ綺麗ですよね、うん、ちゃんと盤面を見れば分かることなのにね、うん、ちょっとその先生当時何歳？え、またまあ高校生か大学生かぐらい、二十歳にはなってないぐらいかな、まあまあまあ、いや、まあ、よくないよくない、まあまあでもよくない、許されないまあでもそんな大きな場所でね、ちょっとやっちゃったなって感じで、そう、それが、まあ、初期のやらかしだけ、初期のやらかし、最近はあんまりやらかしないと思うんですけど、わかんないです、はいはい、なんかやらかしました？いやいや、だからだからね、そういう、そういうシステムじゃないんで。そうなの。やらかしるでしょ。こっからね、こう広げるっていう、そういうシステムじゃないんで。はい、じゃあ。え、違う。失礼失礼。今、すごい。結構自然にね。自然に騙されてる。あ、酔っ払うとどうなる？あ、これでイージーイージー、これもみんな知ってるもん、うん、寝ます、机の下でね、あ、そうねそうねそうねってこう椅子に座ってるんじゃなくて、ここで寝てるよね。いや、でもそれ補足すると、うん、あれですよ、うん、ちゃんと場所、時と場所選んでますから、うん、あ、そうだったんですか、行きつけね、うんうん、結構騎士御用達っていうか、まあよく使わせていただく、まあ、お店があって、まあ、そことかだとやっぱもう安心して、うん、店長さんとかもね知ってるし、うん、潜り込む。なるほど。カウンターがあって、ね、カウンターのこの椅子。そうそう、何回か見たことある。そう、なんかウォーみたいな感じでね。消えたと思ったら下にいるっていう。寝てます。そういう意味。まあでも結構寝る、寝るよね。寝る。あ、寝てるイメージ。うん。寝る、まあ寝る。ぐらいじゃないですか。そんな、なんか寝る、やらかしたことないですか？いや、やらかしのお話も終わったんで、酔っ払ってどうなるかっていう。まあ、そんなになんか酔っ払って、うん、めちゃくちゃやらかしたってことはない。その、なんだ。寝ちゃえば。もうだから、どうにもならないみたいな。うんうんうん、その、糸谷先生に解放されるとかない。とかは、まあ、そんな、ない。うん、ちゃんと、起こしたら起きる。起こしたら起きてるけど、そうそう、寝てるけど、うん、結構起きる、まあと思うけど、ね、なんかバンバンされて起きてないイメージですけど、まあでもまあまあ寝るぐらいなんで、うん、まあ可愛いもんですね、はい、じゃあ次ですね、これ全部いけそうだ怖い怖い、でも怖い、11から用意したんですけど結論いいね、お、好きな騎士、あ、これでもさっきとちょっと被っちゃう、あ、じゃあ答える、まあいやいやいや、まあまあ、男性騎士、いや、じゃあ分かった、まあ男性騎士は、まあさっきさ、言ってくれた、松尾先生とね、川間和先生、まあそれは分かりました。なんかね、女流騎士同士って、まあ結構さ、仲いい人、いるのかなみたいな。私嫌われてる？いや、わかんない、嫌われてるんじゃなくて、私はみんな好きだけど、例えば関西だと嫌われてるかな、関西だとね、まあ世代がさ結構バラバラじゃないですか、そう、私と同世代いないじゃないですか、いないよね、関東ばっかり、まあ、まあ上だ、まあ、ちょっと上だと、まあ村田さんとかがすごい、うん、上が全然いない、千穂さんが、うん、下がやっぱ多いじゃないですか、うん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 、でやっぱ下の世代の人、うん、子たちって、まあ、結構、うんうん、まあ、恐れ多いみたいな感じがやっぱあると思うんですよ。怖がられてるかな。多少ね、あると思う。で、ちょっと距離置かれてるとか思いません？え、置かれてるかな、気づいてない。いや、わかんないけど。気づかなければ幸せ。気づいてないんだ。いや、ぶっちゃけだから、その女流棋士同士の、まあ、ちょっと話脱線してるんですけど、うん、仲とか、うん。え、私はみんな好き。片思いかもしれない。ああ。え、ご飯行ったりします？
なんか、まあ、最近はそういけないけど、連絡取る。ちゃんとこう、なんかこう、うん、相談とか受けることあります？あ、意外とあるんだ。何この顔。あるんだ。意外とある。意外とある。意外とある。なるほどね。はい。まあ、じゃあ。そう、イオちゃんって呼ばれるし。あ、意外と仲いいんすね。意外と、イオちゃんって呼んでくれるぐらいだから大丈夫。結構なんか、あの、うん、某 N 川さんとかね。ああ。N 川、うん、この間出てくれた N 川さんとか、がよく言ってるんですけど、うんうん、なんかもう、関西の女優、なんか派閥があるみたいな。作りたがってるよね。そう、そう、めちゃくちゃ言うん、それ。千穂さんがいて、あ、そう。あと、他。で、なんかこう、女帝派と、いない、違う。女帝派がいて、確かに言ってるね。でも、うん、それは恐怖によって押さえつけてるみたいな。逆らえないみたいな。干されるみたいな、なんか。ないないない。ないですね。そんな、あ、それはないですね。いや、なんかそれを、ちらっと、あの、西川さんに聞いたことがあって。N川さんの言ってることは、9割。9割です。大丈夫。1割本当のこと混ぜてくるからどっちかなって思うけど、なるほどね、でも9割嘘なんですね。じゃあまあ、うん、女流棋士として仲良くてみんな好きってことでいいですか。そうですね、はい、みんな好きでみんな仲いい、うん、まあ憧れは清水先生、あかっこいい、ね、対局姿とか、まあ、それは確かにすごくわかります、うん、そういう、あ、じゃあその女流棋士目指したのも、うんうんうん、その清水さんとか、あ、最初見たのは矢内先生と中倉明子さんで、はいはいはい、女流棋士ってかっこいいって、綺麗でかっこいいって、あ、それがまあ一つのきっかけだったんですね、うん、まあ最初です。その後で清水先生、あ、清水さんとかも、まあそう、うん、まあそうだ、確かに、ね、うん、かっこいいと思う、それは、はい、男性から見てもかっこいいですよね、清水先生。いや、かっこいいです、かっこいいです、うん、うん、ね、清水さんとかそれこそ小、うん、小学生ぐらいの時に初めてお見かけしたことあったけど、うん、うん、やっぱりプロの女性、うん、特に清水さんとかやっぱプロですよね。そのなんかもう立ち振る舞いがね、そう、うん、もう一生慣れない、尊敬されるって、うん、まあ慣れないから、ね、いや、それは慣れない、本当に慣れない、慣れない、はい、はい、じゃあ、はい、次、はい、ほら、こっち違うよ、私が慣れない、はい、あ、違う、もうなんか、結構全部いっちゃいそうだね、これ。どうしよう、なんかでもこれは大丈夫そう。これ何？ああ、棋士じゃなかったら何になりたかった。ゆるいね、これ多分ね、まあ、ちらっとね、こんな話したんですよ、はい、あ、そうなの、あの、漫画家です。あ、絵うまい、絵がまあ、うまいっていうか、まあ、うん、なんか小学生の時とか結構、うん、その漫画読むの好きで、うんうんうん、その、真似して描いてたんで、うんうん、で、漫画家ってなんかすごい、うん、まあ、すごいな、みたいな、子供心に、うんうんうん、漫画は結構好きで、うん、漫画好きなんで、多分棋士、うん、まあ、将棋もし知らなかったら、うん、もしかしたらなんかその漫画家に憧れてとか、うん、ってなってたかもしれないですね。うん、うん、はい、まあ面白くないですね。いやいや、いや、まあでも本当にこれはもう、そうね、うんうん、結局肩凝るような職業、確か結局肩凝る、まあね、そう、確かに。まあ、あの、結構ね、こう、こもってなんかやるの結構好きな人、あ、一人で、うん、そう、だからそういうイメージだから YouTube やるの意外だなって。ああ、そうだね、偉い。いや、いや、結構頑張ってますよ。そう、あれ、まあ、これかなよな。あ、直近で購入した高い、一番高いもの、うん、直近はパソコン買いました。ああ、パソコン、え、それは何目的で、うん、あ、将棋研究用で、ノートパソコンは作業用で、デスクトップ買いました。マジ、対局終わりに糸谷先生にお願いして、ああ、やっぱダニさん出てくんだ、うん、あの人なんか売り込みしてないんだって、そのパソコン買いませんかみたいな、いやいや、そう、え、なんかめっちゃ言われる最近、うん、そのなんか俺が、うん、だからパソコンをもし買うなら言ってくれたら、はいはいはい、あの、いろいろ全部、うん、全部やるからっていう、山崎先生のも一緒に買いに行ったんだね。あ、そう、あ、そうそうそう、それの次に、あ、そうなんだ。12月かな。え、それ、あの、おいくらとか聞いても大丈夫？おー、結構行きましたね。行きました。まあでも、だから、あれ、なんだっけ、その、スペック的にだから相当高いのかな。わかんない。よくわかんないけど。詳しくないんだけど、早い、その、例えば、その、うん、
今弟弟子のさ、まあ、藤井さんとかさ、はい、まあ、自作ですもんね。そう、もう、ね、もうレベル、まあ、違うと思うんですけど、うん、藤井さんだといくらぐらいの使ってるとかわかります？え、でも、え、わかんないです。わかんない。もうでも、その中身、え、頭の部分だけで、結構高いでしょ。私のより高いはず。かな、うん、でも30万は、まあでも結構、まあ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 、奮発っていうか、まあ、うん、価値、ガチのやつですね。うん、です。将棋専用。はい、将棋専用にして、別にカメラとかもいらないし、はいはいはい。なんか余計なものつけたら遅くなるみたいな。なるほど、ね、わかんないんですけど。なるほど、なるほど。うん、そうなんだ。からそれは別のノートパソコン使って、はあはあはあ、将棋用にして、でも使いこなせてない、使いこなせてないと思う。うん、まあそれ難しい。まあでもそれは試行錯誤しながらですね。うん、ですね。いいな。でもちょっと俺もね、はい、デスクトップ、うん、はいはい、まあ買うつもりはないんですけど全然。え、うん、都内先生に。いやでもめちゃくちゃ言われる。あ、そうなの。なんかそのスペックいいやつを、はいはいはい、なんか買った方がいい。満足してるんだね、きっと。そうそう、なんか、うん、そうなの。人が買ってこうやるのを見て満足するタイプ。謎だよね。謎。でも俺は片手間に買わないって言って。買ったらいいのに。いや、なんかこう、うん、意地になっちゃうからこっちも。そうなの。そんなもう俺なのもソフト使うんだよ、もう使わないんで、うん。あ、そう、使ってないよ。あんま使ってないですね。あ、そう、ほぼほぼもう使わなくなったし、うん、まあまあでもデスクトップね。はい、なるほど。まあでもこれそれはまあ機種あるあるかもしれない。うん、まあ、いい買い物、大事な買い物です、うん、でした。じゃああと残り2枚結構全部いっちゃうね。全部いっちゃえるんじゃない、うん、これは多分結構ね割とハードなのが2枚残ったんですよ。何書いたんですか。